下関市立下関水族館の園山と申します。で、奄美大島にちなんだ夢のある種名をつけてほしいとですね、地元の方から松浦先生に話があったようで、で、体表の白い斑点を奄美大島のですね星空に例えて奄美星空フグというふうな種名をつけられたと。溝をどんどん掘り進めていくんですけども、で、今何か黒い貝殻じゃないと思うんですけど、黒いものをパッと加えて山の上に置きましたけども、貝殻などもですね、あのように持ってきて山の上に加えて、まあ、砕いてですね飾り付けするような行動を見せます。これが完成したところですね。イオワールド鹿児島水族館の藤井拓磨と申します。濁った海、私にとってすごい魅力的で、すごい落ち着く場所に見えてしまいまして、こういう濁ったとこならではの種類のサンゴ群集が多く見られます。とこれ子持ち花笠サンゴと呼ばれました。で、今日のテーマになる星空フグ、なんとこのスツボサンゴはですね、ひっくり返っても埋もれても、まあこう歩ける、で、本当に綺麗美しいに限らずですね、こう一連の綺麗な美しいサンゴ礁から濁って、潜りにくい内湾まで、一連の環境が揃っているってのが重要ですし、まあ、これが瀬戸内町の大きな魅力だなと思います。